地裏の真ん中で慣れない景色と透かない匂いに私は追われて染まっていくんでしょう。チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、なりです。こんばんは、じゅんです。今回ですね、弱音吐きという曲をやらせていただきました。最近ゆうりくんもね、はい、カバーしててしてました。めっちゃいいね。いや、もうノリに乗ってる曲だから。確かに、このソイヤサソイヤサのところが楽しみすぎてさ、うん、楽しみなんだ、うん、あ、歌い始めて歌ってる時に、うん、で、来る直前ちょっとカメラ目線なんですよ。嘘、ソイヤサの時だけめっちゃキメが欲しい。うわきつきつ前回のトークでさ、ここ俺が布団に入った時、キモって言ってたじゃん。あれ、未だに俺気になってんだよ。だっけあのなんか足をドライヤーで温めるって言った時に、うん、なんかキモって。それはキモいわ。うん、っていう、なんか分かんないよ、俺それ。なんで？なんか湯たんぽでしょみたいなこと言われた後に、うん、話変わってんのにもう一回聞いちゃったもん、奥さんに。なんでさ、ドライヤーキモいのって、ね。ちょっと、前回、昨日の動画見てください。俺のね、あの、ガチで聞いてるキモ、なんでキモいのって。ガチで聞いてるあれ。こいつメンヘラですわ。あれ、皆さん見てもらいましたかね。ちょっと前のライブドッキリの見ていただけたでしょうか。見たでしょ、さすがに。さすがにかな、うん、豊洲ピット、はい、ドッキリサムネの、はい、急に出された人、あれ俺です。いやいや、知らないわけよ。知らない方いますか。いないよね。見なかったか、よかった、はい、そっか、その話に触れてないっけ。まだ一切触れてない。悲しい、はい、売れ D D気持ちいい。いい。これ、
これさ、あ、ちょっと待って、一回話待ってこれそらしていい？あのね、うん、これ、あの悲しい嬉しいとかあるじゃん、カナディみたいな、女子高生用語、うん、あったじゃん。嬉しいカナディじゃない？そこまで知らんけど。これさ、多分ギターのコードで来てんだよ。絶対違うよって思った、なんとなく。そうなの？悲しいカナディカナイってなんか全部ギターのコードにあるじゃん。待って、悲しいカナディカナイって意味がわからない、もうすでに。カナディって何？カナディないんだっけ？わからない。悲しいの上なんだっけ？悲しい超えてカナディじゃんかと。そう、わかんない、その流行りが。何？コード進行なんじゃない俺。うん、そうなんだ。都市伝説だと思って。悲しいカナディ超えてカナイマイナーその上の悲しいっていうこれですね。ちょっと喉枯れした。はい、話戻すとき。まあということでね、はい、あのドッキリの動画、はい、あれすっごく楽しかったです。楽しかった、撮ってて。じゅんくんがさ、あの客席から俺の目の前まで来てくれたし俺あの時すっごいなんか安心した。なんでドキドキしたけど。なんかじゅんくんってやっぱライブっていうか、ああいうさユーリクツアーとかカメラ回してる時のなんか、なんつうの、有名人感みたいなのすごいんだよね。おお、それは憂い憂い超えてキモディーキモディーはやばいということで、何のドッキリ、はい、大成功でした。本当に豊洲ピットに来てくれた皆さん、本当に手振ってくれてさ、うん、温かい目で見守ってくださってね、本当に幸せでした、はい、楽しかったです、ありがとうございます。よかったね。はい、その日ちょうど来れなかった人たちも、うん、はい、たくさんメンションとかさ、うん、コメントとかさ、うん、してくれて本当に嬉しかったです、はい、まだ見てない方はぜひ、うん、こちらかな、こちらかも、うん、ぜひ飛んでくださいお願いします、はい。まあ、今回ですね、ちょっと部屋の雰囲気変えておしゃれに、そうね、撮りましたよ、うん、なんかね、さすがにそろそろ変えたいなと思って、うん、俺やっぱさ、うん、暗いところで歌うとすごいテンション上がるんだよ。そうなの？うん、キモまた出た、またキモいと思ったんだけど、暗いところが好きだから。確かにこいつの部屋めっちゃ暗いよ。いや、それはもう間取り、間取りなんだ。窓がない。ああ、そうだね、窓取っちゃって間取りってこと。今日今回暗めで歌えて、はい、よかったなって思います。お、じゃあぜひ次からも、うん、暗めでお願いしたい。わかりました。うん、すっげえハッピーな曲も暗めで歌いたい。俺が光になる。うわ、かっこいい。じゃあ俺が影になる。陰と陽なんて俺陰なんだよまあということで今回はですね、弱音吐きをやらせていただきました、はい、ぜひ皆さんゆうりくんの方もね聞いていただいて、はい、本家さんも聞いていただいて、はい、聞いていただけるととても嬉しいです。今日も僕の弾き語り聞いていただきいつもありがとうございます。19時の動画もお楽しみに、はい、それでは皆さん、チャンネル登録とグッドはお忘れなく。それでは皆さん、また明日。チャンネル登録お願いします。